つも動画視聴ありがとうございます。アイクサエーサーチャンネルアイクサです。沖縄県なんですけども、台風6号がとっても強くて、ニュースを見ると被害の方もとってもひどくなっていて、車が倒れていたりとか、あとバイクが電柱にぶら下がっていたりとか、結構ねびっくりするような映像流れてきたり、あとね人が亡くなったっていうニュースもあったみたいなんですけども、僕の周りでもこの電柱が倒れていたりとか、街路樹が倒れていたりとか、あと車が、路肩溝にはまっていたりとか、結構目の当たりにして結構被害がひどいなって、びっくりしています。そんな中でも自分の中で残念だったのが、エイサー祭り中止、子どもの国エイサー祭りと近町エイサー祭り、これが中止になって、延期なのかな、延期になってしまって、ちょっと残念に思っています。もう残念って気持ちかな、もう台風早く出て行ってくれって祈願でエイサー動画配信していきたいと思います。また台風の方が、戻ってきて、また暴風域に今から入っていくっていうところなので、早くも出ていってほしいっていう願いを込めて、エイサー動画を配信していきたいと思います。今日と明日、明後日もできるかな、連続でできたらいいなと思うんですけども、もう台風の時は家からはできるだけ出ないで、事故とかに遭わないよう、あと食べ物とかね、なんか準備するものは準備して、もうお家でゆっくり台風が過ぎ去るのを願って過ごせたらなと思っています。皆様も被害が出ないよう、気をつけてください。僕の方も気をつけて、やっていきたいなと思います。そうしたらアイクサエイサーチャンネル動画配信、台風出ていけ祈願、動画スペシャルご覧ください。
「
頑張ったわいい。大丈夫やらない。